GM チャンネルスタッフ、ヒロクたちによるゴージャスなバイオハザード7実況ルネッサンス。さあ、私大山マンと山田マンと番長でございます。前回の続きからさ、やっていきましょうよ。おい、いきますか。これじゃあ今回も私スタートということで、はい、よろしいですね。どうぞ。おい、いきますよ。家庭進んでください。はい、私たちは紅茶を飲みながら優雅にね、見ておきますね。こうやってやっぱ心を落ち着かせるっていうのがこういうね、ホラーゲームには重要かもしれない。私カモミール。私ジャスミン。ジャスミンね。番長は、え、まだやんのこれ。番長はコーヒー。番長はコーヒー、うん、ゾーイとミアを助けに行きましょうっていうか、見つけに行きましょうってところだっけ。で、なんかそうね、息子にね、やってやるぜみたいな。そう、まさに今回じゃあバトルかってことになるのかな。もう息子ちゃんなんていうものはもうすぐ近くにいるんじゃないかな。そんな気がするな。うん、楽しみだな。うれさー、うれさいいね。やっぱ落ち着くのは重要だからね。そう、うん、私のカモミールも喜んでるよ。私のジャスミンも喜んでるよ。なんか昔かな。ルレッサー、ルレッサー。なんか昔かな。なんだこの苛立ちは。やばだな。お、これいいね。怖くないね。怖くないね。なんか心が穏やかになるね。やっぱりね、落ち着きを持たないと。やっぱ人生落ち着く。もう一人落ち着いてないね。もうゆっくりして、ゆっくりゆっくりゲーム実況っていうのもね、いいよね。人気だよ。もう普通のバイオとかいっぱい出てるからね。そうよ、こっちは優雅にゲーム実況するって。そう、あっ、ありがとうございましたね。ってことは下に置くのかな。彼は全くもって優雅さがないね。もう先々のことばっかり考えちゃうから。ああ、本当に心に余裕がないと持てないよ。おっ、何をしてるんだい。どうでしょう、なんか失敗かい、失敗かい、トラップかい。おお、やばい、パーティー会場なんか出てきそうだね。牛舎、牛舎ないと。え、何それ。男らしく正々堂々と戦ってくれや。え、何何、牛ちゃん、え、何何何何何何、ゲロが頭中やつ。わ、でかっ、栗まんじゅうじゃん。クリーチャーのクリちゃん、クリーチャーのクリちゃんですね。お、クリちゃんのクリがクリーチャーのクリ。完全に先生付けだ。大丈夫だ。あれもうやばいで。武器武器武器変えたら、ショットガンに。ブーチャイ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 やブーチャイやんよ。いや、登れねえんだけど。でも弱そうじゃない。確かに。いや、結構強いんじゃないかな。何ショットガン、あれ目見えてへんじゃん。確かに音で聞き分けてるか。いや、でも来てるかも。全然彼の方じゃ聞いてるよ。なんか吐きかけてきたこと今。え、そう、さっきから結構ゲロっぽいの入ってるの。マジ、ほら、あ、ごめん。うわぁ、内臓か、ちゃうか。何やねん、それ。聞いてへんやん。ほら、ナイフ、ナイフで。じゃあやんちゃうな。こいつ結構上に向いて入ってたけど、いや、あんまり当てる気ない。お母さんとか教えてもらってんのかな。上に唾入った、上に上がる、帰ってくるっていう。うわ、何が起こるんだよ。知能指数はすごい低さや。確かに。あれか、お腹切るとぶっかかんのか。あ、じゃあ服に、あ、じゃあ頭。結構俺はナイフで戦うのが正解なのかしら。え、なんで教えてみようか。あんたたちは卵をどんどん使ってたからね。え、そんなことあったの。ルネッサンス。いいね、いいね、いいね。今日の男はルネッサンス。ルネッサンスです。うん、頑張るね。弾がない、じゃあナイフを使えばいいじゃねえか。あー、素晴らしい。マリー、東京は思い出すね。うん、昔の懐かしのマリーだよ。そうだよ、いい感じ、いい感じだよ。いやー、僕マリーを思い出せよ。あなるほどね。素晴らしい。あ、吐きかけられてるね、番長は。うん、積んだ。え、うせ、だって弾ねえんだもん。なんてことない。だって拾いに行けばあるの。あるの。いや、なければこれ始まる前に全部拾ったもん。お
もう一回探せばいいじゃない。いやだからマップ全部回ったんだって。マッチョいつもだって動画外で探索してくれてるから。ああなるほど、ね、そのあんたたちが調子乗って全部使ったでしょ。ゼロってこと？いやだからほらだってショットハンドガンもゼロだし、ショットガンなんて8発しかない。いや8発やべ、撃とう。おらじゃん、いい感じ。ハンドえでもこれだったら普通に投げていけないんだよ。一発もったいなくない？え、バカしたい最後。えデブあー、いけたよ。え、これ一匹目ってことじゃないな。わからない、むせやろ。なんか今の雰囲気言い方確かに、なんかファイターから続くと思うな。あ、それパパ終わりバーンス、あ、あぶれ、終わりかな。終わりかな。あ、だサック降りたんじゃん。あ、よし、組まれた。それだってエレベーターなんだから。今度はこっちが家畜になる。うわ、そのパターンじゃなくて、いや、普通に行くんじゃないの、登っていくんで次のステージ、うん、あ、そういうこと。いや、でもちょっと待って、本当に弾足りっかな、これコメントでなかった弾ってだって発生しないってやつ。あ、発生しなかった、終わりですよ。終わりやで。だから、ザコとか無視して弾の節約しないとって書いてある。ザコは無視しないといけない。それをあんたたちが意味もなく銅に打ったりとか、わけのわかんないところ打ったりとか、そんなのしたかな。いや、興味ない。ルネッサンス。いやでもね、ちょっと待って、弾がないとね、我々ルネッサンスもできなくなる。そうよ、うん。あれ、これで積んだらあんたたち最初からちょっと全部ここまでやってもらおうからね、二人。さあ、親近に行こう。あ、そう。さあ。当たり前だべよ。さあ、人は苦労しよう。わざわざアイテム全部集めたのに、それ使い切った。ごめん、あるよ。あるよ、絶対。あるある。あった、サブリムと。よし。なんか動きそう。見えないものを見ようとしよう。これは？うん？薬草。いや、もう薬液だね。え、本当に大丈夫かな、これ。未来。え、マジでやらせるからね。動くんじゃん。次は1408。1408。これあれでしょ、多分先に閉じ込められて実験。なるほど。もう焼かれちゃったじゃん。あいつね。うん。のことだと思うよ。はしごか。スタート。階段ステアな。階段だ。降りるのね。降りたで。いやー、マジで。え、ちょっと本当に大丈夫か、これ。マジで？番長なら大丈夫。いや、マジこれ本当にあれだったらマジ集めさせるからね。その時はもうその時は罰ゲーム終了ということでいいんじゃないか。そうだね、うん、ここまでちゃんと2人で進めてもらおうからね。終了でいいじゃないか。番長スター回収。ああいいね。そんな許そうもねえべ。私ちょっと不安になってきた。俺もね、うん、不安になってきたよ。今回番長ガチだからね、まあ、縛りプレイと縛りじゃないか。普段縛るのは好きって言ってるからね。そうね、確かに縛るだな、これも。ほうほうほう、縛りプレイね。これ忘れねえで。縛りプレイって言うね。縛りプレイの、うん、なかなか好き勝手言ってくれて。大山山田マンは、うん、多分ナイフでクリアは、うん、100年かかったら無理やけど。無理ね。番長ならいける、うん、私ね、カジュアルでも無理。カジュアルでもね、難しい。あ、たまたま、絶対たま、絶対たま。トムじゃねえじゃん。血だらけ。回復しよう。おい、ハンドグラグも結構やばいじゃん。番号何番？1408。1408。え、本当に？え、次はお前らが。そう、書いた。本当。アオペン。アオペン。アオペンでどう？お、お前らおむつを試してやるぞ。おつむでしょ。え、どっかに置いてこいって。マジで持ってるもんは全部どっかに置いてこい。ってことは素手やん。ボックスに。あ、じゃあ銃使うんだ、逆に。お前よかった。裸一貫さ、あ、目を上げてみよう。さあ、来い。わ、閉じ込められたんちゃう。楽しんでくれよ。やばし。お、あ、もうやろう。前のとこや、前回のとこや。最悪。なんか自分からろうそくに火つけて、お前、出ればいい。ガソリンさえ出さず。あ、そうだよな、ガソリン入ってたんだよな。そう、いや、タルさえ倒さんかったり。そうってことか。垂れてきててもなんか詰めて止めればいい。そうそうそう、なんかビチャビチャ言ってこれね、ここで雨だよね。ああ、ね、で、ここだよね。そうね、あの樽は開けちゃいけないってことだよね。そう、そういうこと。さあ、開けたらどうなるの。ヨーがここらでちょっとしたゲームといこうかと言っても、これなんだっけ。それをケーキに刺すだけだ。イカレ野郎め。おいおい、いいさ、まだムービー中だから。うん、子供が聞いてるかもしれねえだろ、どっかで。いや、まあ、よくわかんねえけど。これなの？鎌も、いや違う、鎌持ってるやつか、細長いやつ、どっちか。
カマちゃおうか、カマ。カマ、はい。で、まあ、カマ。で、細いやつやで、細いやつやります。そう。それ。で、最後、一番、細いやつ。それ。それ。それ。Yes。あ、違う。じゃあ逆か。で、逆や。これです。そう、これ。あれ違う。あれわかった。その都度変わるんや。なるほど。出た。パターンですか。じゃあ、他のところちょっと先に見てこようか。うん。背中丸めて、ろうそく守ったらいける。まあ、それね。板火つけて。なんでつけんの？つかない。だってライターは。ついた。ライター？ライターじゃねえ。これつけないとダメでしょ。まあ、そりゃそうでしょ。ついたついた。ついた。ここは焼くと。焼いちゃう。焼いちゃうんだよね。焼けた。で、風船割ると。全部割る必要がない。ない。どっかに。これだ。これだね。よし、これでいいと。あ、ほら、逃げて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 。うわぁ。刺さった。あ、うわ。はい。兄さんも大体、だいぶもうダメージ耐性ついてきたね。あ、そうね。そう、羽弁ね。羽弁ね。はい。結構爽やかなシャツ着てる。確かに。で、指をどっかでね、やっとしよう。そうだよね。指どこだけ言っとるっけ。あるやん。なんか。汚い。うわぁ。汚い。うわ、迷子を見たけど来たな。勘弁してくれ。勘弁してくれ。あーで、これで覗けば分かると。そうね。でね、覗くためにはスプリンクラーとかに行くと。はい、分かりました。スプリンクラーで上を覗いちゃう。覗いちゃおう。よいしょっと。番長は、ルネサンスグラスと違うところ。お前、邪魔でしかないよね。ルネサンス。っていうか、この部屋やったら操作できるんちゃう？あ、する？やばだ。あ、そうね。じゃあしようよ。俺？うん。ルネサンスできる。番長にしてもらったら。教えて。はい、進め。さあ、これでスプリンクラーを上向いて洗浄してもらうと。お、洗浄した。洗浄した。で、部屋に行くと。そのモニター見れば分かると。遅い人、墓の。ほら、やっぱ墓じゃん。え、さっき墓じゃなかった？さっきだってあんたたち、カマっつってたでしょ。え、ハブってやらへんかったっけ？やってないよ。え、やってないよ。あ、やってない？やってないよ。嘘。何がカマだよ。全然違うじゃねえかよ。俺だって全然違うこと言ったもん。なんでそういう嘘？遅いな。あれ、ハカやってへんかったっけ？遅いの、ハカ、赤ちゃん。イエス。イエス。いやー。オッケー。いいね。さあ、取っちゃう。取っちゃうと。我々に燃やすんだっけ？わら人形を燃やしちゃうと、中から、貴族的な何かが出てくる。お、ユー、ユー、ユー、お前だ。ユー、まあ、指が来たね。で、指やめちゃう。で、行かれちゃうと。あれ？うちらネジでも手に入れてないわ、これ。確かに。あれを、タルから取らなかった。じゃあ、どちらにしろ取らないといけないじゃん。まあ、そうすると、どちらにしろ燃えちゃうじゃん。じゃあ、もう、燃えても多分助かるんちゃう。いや、でもこれあれじゃないの？普通に変わってないんだと思うよ、多分。ね。なんで変わってるって嘘ついたの？何が変わってるの？いや、A 単語とかね。うん。ああ。なんでそういう嘘つくの？知らんよ、それ。やったことないんだから。これ要は、だから樽を開けないでいいようにするために、前回、一人を犠牲にしてやったわけでしょ。そうですね。だから多分スペルとかも、だから、共通されてんだと思いますよ。まあ、そうでしょう。うん、じゃあ、まあ、ちょっと、出てください。何でした？あれ、ガチャン開きました。変わってないんですね、やっぱり。変わってませんでしたね、うん、まあそうですよ。さあ、じゃあさあ、ゲッチュータルトラウンドロゲットしたどっかに、あの、じゃあ歯車じゃないわ、ナーセツの別バージョンみたいなのないんかな。あそこ抜いたらだってガソリン漏れちゃうでしょ。それバルブで回せないんですか。あの、結構だってやる必要ないでしょ。だってもう、え、バルブで水止められるんだから。あ、そうか。もう出さんでいいの。何を言ってんだよ、お二人を。さあ、いいですよ。これでバルブで、さあ、これで回しましょう。いけますもんね。回すと、水が出なくなりますね。なるほど。ってことは、もうこれで、ろうそくにさ、火つけて、もう、そうだね、クリアですね。なるほど。そうだ、そうだ、そういうことだ。さあ、正解まで残り15秒。
おう、で、これで火つけていけばいいと。はい、うん、そういうことで。じゃあ、ケーキにつけちゃおう。よくできました。よし、よし、島でまででかした。よかった、よかった。まあ、前回見ましたからね。まあ、そうだよね。さあ、つけちゃう。刺しましょうと。前回見たんだからね。見ちゃったからね。やばいね、バースだよね。よかった、よかった。どこだったよね。金の鍵とか全部変わってるとか言ったら。なるほど。まあ、これも前回と一緒やね。そうね。うん。見たから、前回。見たから。このクソ野郎が、ちゃんと伝わっとけ。爆弾逃げたいねんけどね。だってあの棚の近くで爆発させるのはまずいでしょ。どっか捨てたいの。え、ちょっと待って、中国しかないけど開ける。あ、閉まっていいの。ちょっと他になんかないの。どっか開ける。とりあえず棚のとこにする。いや、いや、あそこのさ、なんか壁みたいなところ入れられないの。なんか穴開いてるところ。そこそこそこ。どこそこ。どれ。右右右右。あ、そこそこに。遅かった。もう絶対タイムアウトしてるよ。いや、でもね、これね、いける。はい、はい、サイロン。よっしゃよっしゃ、グレイ。おう、ぶっ飛ばす爆弾なんだよ、この野郎。喋っとる。じゃあ、怒っとれ。怒っとる。え、どっか出口からあれ、椅子回ってるってことは痛い。痛いな。うまい。え、それ、ちょっと、あ、頭で。あ、来た。来ました。被験体。被験体に。後ろ危ないぞ、後ろ。何？あ、で、アイテムボックス。銃とか、武器だろ。さあ、番長、ここで。返しますよ。解決終わったんで。いや、おやもどう。おやもやろ。じゃあセーブだけ。セーブだけ。セーブして、じゃあ番長に。そうね。セーブ、これ重要やからね。重要や。これセーブしひんかったら、もうだって次やられたって終わっちゃうから。オッケー。セーブ絶対して。絶対セーブ。オッケー。できる。できる。セーブ。難しいね。ギリギリ。いける。まあまあまあ、いける。いや、保存してます。あ、じゃあ、オッケー。しょ。さすが王やね。Okay、じゃあそうやってなんかタッグ組むんだったら、うん、彼のやんなかったツケは君が払うんだろうね。ルネッサンス。当たり前だろ、まあ、私のルネッサンスゴッポは。ああそうだ、あそこか。前へ失礼。お、ミアだ。お、ミアミアミア、繋がれてる。生きてるよ。あ、すごい。これはどこに。私たちはその部屋を出た桟橋の先を。お、急いで。ビデオ。さてさて、イーサン、お前は何がしたいんだ。お前をぶっ殺す。だがしばしお預けだ。今はまだな。そうかよ。いいか、さっきの爆弾でネタ切れって言うんならもうおとなしく。いや、それは教えられねえな。お楽しみがなくなっちまうだろう。サプライズって感じ。ジンゴロ、また後で。とりあえず外出ましょう。 OK。 桟橋の先。うん、なんか売ってないかな。ある。お、シャットなんだ。よし、あ、これノブがないとダメなのか。あー、そうですね。え、弾とか。あった、あった。もういけんじゃん。いや、いけるわけねえだろ。無理。バンジョーならいけるでしょ。なんだよ、僕にボスにナイフで挑めっつうの。うん、ランボーと呼ばれたバンジョーならいける。筋肉バンジョー。うん。でもさ、ランボーってあれでしょ、やっぱイメージとしては、うん、ニチョのなんかマシンガンをさ、まあね、腰ダメで撃つイメージ。でも武器なかったもん、あの人は何でもいける。まあまあまあ、そうだけどさ、でもメインやっぱマシンガンじゃない、あの人。ナイフもやってたよ。やってたけどさ、敵から奪える。じゃあ乱暴で行こうよ。乱暴で行こうよ。いや、敵そもそも武器持ってねえんだけど。待ってよ、ミア。持ってないなら素でしかないじゃないか。そうだよね。筋肉番長なら確かにあれだね。ちょっと頭が弱いのかな、お二人は。筋肉番長一号味。ちょっと頭が弱いのかな。頭がやばいって言われてますね。これどこ回すんじゃない。回しちゃう。うん、回しちゃう。すると初めてのところへ行けるのかい。あ、向こう側から出られたことね。はいはいはい、いいね。はいはいはい。うお、これは虫。虫虫虫虫虫燃やすの。まあ、まあ、言うてだって虫できるのこれ。知るでよ。足早いよ。虫できるわ。虫はできない。できないでしょう。あれはできない。ああ、あれはやっぱタオさんと。タオさんと。うん、追っかけてくるからね。まあ、見た、ね、俺分かったけど。ああ、そう。うん、まあ、そうね。ああ、足速いやつやなって俺見てすぐ分かった。その判断は必要かな。うん、俺はちょっと判断できなかったけど。そっかそっかそっか。ああ、俺は悪かった。今からどうだね。
テム収集が早すぎてね。そう、わからんのね。我々の目に追いつかない。取り逃したんじゃがと。出てくるから出てくるよ、構えて出てくるよ、まあ、これ足早いですよ、足早いです。外した、大丈夫、あ、大丈夫、いいね、あ、え、大丈夫、どうしよう、あ、オッケーオッケー、よかったよ、いやいい、素晴らしいね、次から一発で倒そう。なんか来た、あ、ちょっと待って、なんかでかそうなの来た。さあ、ただいま、バチはマウスを操作してハンドガンを2体も、2体いる、これは逃げ抜けるんちゃう、抜けれねえべ、ほんまに、だってこの狭い中だよ、狭いところで言ったん、あいつデブやからいけんじゃん、いけんじゃん、走るんだよ、厳しいな、あ、このひるんでる、いける、いける、抜けろ、いけ、よっしゃ、よっしゃ、走る、オッケー、よっしゃー、オッケー、オッケー、大丈夫、大丈夫、後ろでシザーさんとか確かに爪を取り入れる、これはいけるんじゃないか、また出てきそう、なんかこれ橋落とせないのかな、あ、確かに来た、やっぱこれ逃げれへんやつよ、お、あ、オッケー、まだよ、あ、いけるか、あ、わ、あ、やべ、ダメだこれ、あ、でもザコ、ほんとこ、ほんとこ、それ、いや、だって通れないこれ、え、ガオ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 、あ、オッケー、よし、閉めて入ってこへん、オッケー、閉めた、オッケー、いやー、ナイスだね、ナイス、ルネッサー、いやー、素晴らしい、素晴らしい、うん、これ、弾入った、あ、間違えた、いいえ、大丈夫、今、ショットガン弾入ったから。お、ガンパウダー。弾作れんじゃん。精神薬もいらないな。いっぱい。お、あれ、これいいね。これもいいね。ハーブ。で、ハーブはいるね。で、お、ちょっと待って。お、いけるね。いける。これはもう、あ、リュックサック、あ、違う。これリュックサックじゃないね。救命胴衣ってやつ。そうだね。うん、じゃあセーブしとこうか、一応。うん、そうね。まあ、セーブぐらいね。簡単にできるでしょ。大丈夫、いちいち言わんでも全然大丈夫、そうよ、サクッとしてくれたら、俺今回だけ編集しようか、ん、この回だけ俺編集しようか、大丈夫、私に不都合のあること全て私が考えた全部カットするあ、そういやダメージ食らうと思ったら俺あれで装備してないじゃん、あ、防御のポイント、あ、わぁ、だからさっきめっちゃ一発でだって結構半分ぐらい効いてたもん、なあ、そういうことか、だからか、攻撃力高いなと思ったらこっちが弱かったね、なるほどね、なるほどね、攻撃力の攻撃力は変わんねえと思うけどな、まあもう今のとこカットするけどさあ、こっからは、お、未体験ゾーン、そうそうね、あ、なんか、あ、いる、あ、助けれる、助けよ、助けよ、ゾイちゃん顔見たい、ちょっと待って、多分ね、これ近づくとシナリオ進んじゃうと思うから、あ、先にアイテムだけ、あ、そうね、アイテムあるのかい、ない、そんな近づいて大丈夫な、ないね、じゃあ行きましょう、ゾイちゃん、右、これミヤちゃん、これミヤちゃん、あ、ミヤ、それは奥さん先に助けるでしょ、え、ミヤってでも変貌するやつじゃん、いや、だって今結成あるから、あ、そうかそうか、作れる、ゾイちゃん、右、でもまだ作ってへんやろ、かわいい、作れるんでしょ、だって俺たち君の下にしてる、あとにして、今は時間がない、どういうのこれ、材料はどっちが好き、ミヤちゃん、あー、ロームの方が好き、ミヤちゃん、これで作れるか、あー、俺ショットガットも好きやしな、下にもしてるしね、あ、そうか、うん、ほんまや、下着を追ってたね、そういうの、すごい垂れ目だね、2人分あるね、すごい、なんて垂れ目だね、あー、すごい谷間だねって言ってもしかして言ったのか、言ってたら手を取ってる、うん、いや、言ってなくてもあれだ、今の大丈夫、あ、外に飛んでる、ボートで、え、大丈夫、窓渡る、私たちも出られない、全部する、帰ろう、撃ったら帰れんじゃん、お、作ろう、ちょっと、一つは私のだよ、違う、うわ、何、でかっ、でかすぎ、え、ボス、何かガシャと来るみたいな、何これ、撃ったらでかっ、これ誰、誰誰誰誰、ダマーだって、パパ、パパが来るっつってたよね、え、クリちゃん、まだ生きてんだろ、あれ、え、でかすぎやん、でかっ、勝てんの、なるほど、いやいや、知らん、うわ、え、一撃でこんなに、パパちゃん、かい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 、どうかするか、かいかい、かいかいしないけど、いけんの、え、なんか食らった地味、地味、ジョーク、あれ、動かなかった、あ、大丈夫、あ、ジャックって今言った、ちょっと見えんかったけど、ジャック、パパ、あの、目ん玉弱点とかじゃないだと思うんだ、うん、
まあ、ちょっとこうシャットガンガンツーッおい、痛い痛いそれにさ、アイテム全部拾いたい確かに、それはある OK、今あいつ下で、なんか探してるのかなあ、来たね、こっち来たね、逃げた方がいいここやばいところです向こう、反対側、対側なるほどね、渡りつつの OK 相手ね、近くにしながらあ、ドレーン、ちょっと待っ目が登ってきたレンタルそうそう、後ろにあるやつ来る、攻撃かかるあああと一発、あと一発、あと一発来るポン攻撃来る、攻撃来るうわ、おー、避けたえ下にもすげえ、そんなことできる上と下をうまく利用してる今完璧なタイミングだねうん、いいタイミング俺があの子の父親になるはずだったんだあ、そういうことはずってことはじゃあ父親じゃないってことだね回復、まだ大丈夫あ、これ来るやばいわーお、薬液いいさいいさいいさ惜しいいや攻撃が分からんちゃう攻撃パターン難しいなまだいけるあまだ大丈夫ないあやばまあそりゃそうなるもんなちょっと今なうんうんまあ仕方ない見に来ただけだそうだねまあまあ最初のご挨拶ロケハンロケハンロケハンねうん多分この辺カットされてるはずだ大丈夫全部使うああね勇士が見せられてるうわーいやーこれやばい厳しい上からの攻撃が一番やばいね。ねえ、あのオムツアタックとかね。オムツアタックとか結構ダメージ食らったからな。いやー、難しいなこれ。集団性がねえんだから。そう、あ、うわ厳しい。近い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 。何でもいけた、何でもいけた。お、見た。お、お、見た。剥がした剥がした。さすが。やるね。これ、コアちゃんでかいぞ。足回る、足回る。え、一発で潰れへん。潰れへん。そのパターン。マジ？腕。あ、でも。あ、頭。でもあとまだ攻撃が来る。オッケー。オッケーじゃあ。よっしゃ。あと決とかあるやつ。それでもう終わりじゃん。終わりかな。終わりで。終わったじゃん。どう？終わら。ラスト一発。終わりにするぜ。終わりか。逆サイドにあるもんな。今ずっとこっちサイドしか見てないし。確かに。あいつうねうねして反対にしてくれ。反対にしてくれへんねんな。いけず。はい、お、ゲット。まあ、今の速度で何を獲得したか見えないんだったらすごいと思う本当はさすがすげえな見てるんだねえ、だって箱赤かったさすがあれはねああその判断色でね確かに常にね、まあ、開いてめくれた時、うん、いつも覗いてるから速攻色ぐらい分かる色ぐらい分かるあ、回復薬あったね来た来たとあ、逆サイド見えちゃう逆サイドいやー見えんなあ、見えへんなあ、いけるぞ、いけるぞ、いけるか、攻撃よけおー、よいしょ、あれない位置ないないな失敗した一番アダルティーの場所、アダルティそうやね一番アダルティーの場所マルキンつけられるような場所そう、マルキンつけられる場所これさ、うん、火意味あるのかな火は当たってないんじゃ当たってない感じするよね、うん、多分燃やされへんのじゃんでも、グレネードランチャーを禁止したんだよねなんか突撃属性じゃないとあかんじゃんどういうこと魔法属性じゃなくてゲーム変わってるなんか全然違うゲームになってるけど そういうニュアンスなんじゃないまあそういうことよね多分属性が違うから聞かれん、突ダメージじゃないと見えへんなでもおお入ったのだね今チャンスタイムじゃん6人いや多分ねちょうど木の板に隠れてる場所やんえあの支えになってる手じゃないの今俺見てきたえこれだねあ、今、あ、ほんまほんまほらほら、あ、逃がしたほらほらあと逃がしたそうあ、あ、あ、そうだあと1個あと1、あと1あと1一番難しいとこどこだあ、その下、真下、真裏へ見えへん見てる見てる攻撃来る攻撃来る攻撃来るあ、OK おー、ナイスもう分かったねもだいてる時にあ、いる、あそこ来た来た来た登る瞬間か下、そこやそ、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 惜しい惜しい惜しいあと惜しい逃げるあ、ちょっと逃げるあ、惜しい惜しいあと逃げるああそこ惜しかったでもいけるんちゃうでもあそこしかないもんなもう見た感じああっちあったオッケー決まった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 おっしゃ勝った倒したえ倒したまたやえまだ元気よ逃げよう逃げよう逃げようまだなんかダメ暴いてくる最終進化みたいなとこから変化してくるえこれ第一形態ってことってことかもしれんねうせえうわあえ何水え何が
活した目が。ナイス。マジで。危ない。あと一発。落ちた。どうや。来た来た来た。まだ受けた方がいいんじゃない。え、まだ。まだ来るんじゃない。もう。あれ。あ、腕上がれなくなった。あ、でも倒してた。もう一体。よっけ。倒した。倒した。さすが。終わりだろ。じゃないんちゃう。終わりだろうっていう時は伏線がありそう。そなんか今開いたんちゃう。どっか。ガチャンってた。びっくりした。やばい。え、血清2個しかないんでしょ。ストッピン。血清を打つ？え、血清を使うってこと？使うしかない。え、じゃあ一人助かれへんやん。あ、そうか。使っちゃった。え、アホや。なんで？なんで俺が見たら倒せないの？血清使う。え、投げたこと今のアタックした。誰？誰？誰？これ。おい。もしこれで助かるのかな。せ、もう男女性やしな。やるせんぞほんまに。これでもそういうことやな。そういうこと。だってそもそもだって血清使うしかなかったじゃん、選択肢は。振り切って逃げたよ。逃げるわけないやろ。銃でもよかったよね。今の判断ゾイと番長や。ああ。そういうとこあるよな。いいよ、リスラットしてやるか。あとはあるわ。進もう早く。とにかく一人は助かるんやから。本来だって誰助ける？確かに。消去法でいこう。主人公はでも感染してんの？感染してないでしょ。じゃあミヤ社会派遣使ったらいいやん。あ、どっちに使うの？どっちに使うの？いや、ミヤや。ミヤでいい。あ、ミヤでいいけど。いや、てか選ばれへんやん、そんな。選ばれんの？勝手に話進むやん。選べんの？一人分しかないなんて、これからどうする？半分打てへんの？俺もそう思った。確かにね。半分使わないと治んないんじゃないの？ちゅうかさ、あ、選ぶの？選べる。え？じゃあいいよ、俺もやって。え、次、ヤマダマンの番か。いや、次、僕の番。じゃあ、順番ヤマダマン。俺も好きなの選べる。好きなの決めていいの？あ、ちょっと待って、でもヤマダマンに渡すと、ゾイっていうショートカットで。さっき好きとかやつ。ね、俺スポーティー好きやし。大きさで決める？あ、大きさで決めてもいいんだよ。じゃあ、ゾミさん似てるのもんじゃねえ。え、どっち弱いん？いや、スレンダーな、ミヤちゃん。これって全然ミヤでもいいね。ミヤちゃん、そりゃ、やっぱ自分の奥さん作った方がいいんちゃう？ミヤちゃん、普通はね。え？ミヤちゃんね。あれ、いつの間にコントロール変わった？だって考えがバカだった。だってゾイは、何もかわからない。こいつもしかしたらゾンビの親玉なんていうかさ、だってこいつがさっきあいつに見てって言ったからさ。そう、お前、こいつは自己責任。ここから離れられない。ゾイさんも見せてさ、なんかこっちを誘惑しといてさ。あ、確かにね。いやらしい女や。お前は誘惑してね、うん、もしもの時はみたいな。悪じゃん。誰も助けなんか来ないくせに。だって最低やんな。え、だって奥さん助けるやろ。そりゃそうや。自分の愛した女や。いやいや、奥さん助けるのは当たり前やけど、それゾイに向かって助かんないからゾイに向かって自己自得やん、お前。だから撃てって言ったの。撃てって、いや、これ恨むんは俺らじゃなくて番長なんだよ。なんで俺やん。だったらええで、別にリスタートしてもう一回やるか。新機能実装。 iPhone での課金が実質 6% オフになる方法が登場。ゲームの課金は GM コインで。 GM コイン